皆さんこんにちは、ももチャンネルのももちゃんです。さあ、今回はですね、こちらのピアニスタの新作ガチャが出たということで、早速回していきたいと思います。来週が確かバレンタインデーかな。で、新作ガチャもバレンタインデーということで、多分運営さんが合わせに来たんじゃないかなと、もう個人的な考えなんですけどこちらのガチャを回していきたいと思います。こちらですね、今回は女の子と、男の子を回していきたいと思うんですけれども、この、写真を見比べて、あ、ここちょっと似てるなっていうところがあると思うんですけど、実はですね、アイテム一覧で R の目がにっこり笑ってるんですね。スマイル、スイートショコラスマイル目っていうのがあるんですけど、男の子もね、こんな感じでニコッと笑ってるんですよ。しかもちょっと目にチークというか赤くなってる、この目を当てたいやっぱりすっごいもう満面の笑みみたいなアイテムもあるんですよ、目でね。でもちょっとふわっとした笑い方の目っていうのは持ってなくって、女の子は私持ってるんですけど、男の子持ってないんですよ。もう本当にニカーって笑ってる男の子の目は持ってるんですけど、でも男の子は持ってない。で、今回撮影アイテムがですね、もうものすごく少なくて4つしかないんですよ。なので、撮影アイテムが逆に集めにくい、出にくいんじゃないかなって個人的に思ってます。もしかしたら沼るかもしれないとりあえず、今回チケットが5枚あるので1回回せるんですけど、無料で先回します。女の子無料。めっちゃ嬉しい。やばい、無料で、女の子か。いや、でも、めちゃくちゃ嬉しいです。なんかもう、終わったみたいな、終わったみたいなもんじゃん。いや、でも、男の子が出てないんで、さすがに回すんですけど、服とかも髪の毛も出てないし、今後は、無料でリップが出るのを待ちますリップも欲しいので、もし男の子でチケット、まず無料で、あーすごいなー、無料で目が、あ、ピアスね。ピアスはね、男の子しか出ないんですよね。女の子がリボンで男の子がピアスなんですよね。じゃあちょっとさすがに目が欲しいので、男の子でチケット使っちゃいます。ちょっとでも確率を上げたい目の確率を上げたいあ、ソファーかわいい。いや、チョコレート今年まだ食べてない。わー、いやー、なんかミルキーとか、うわー、なんか、あ、エサル、また君に恋し、違う、甘い君に恋してるね。また君に恋してるわ。ちょっと違う。間違えた。似てはいる。いやー、でも、服出てきてくれたらしい。服、でも女の子欲しかったな。女の子の服。でも男の子の服のバレンタイン持ってないからよかった。いやー、これはちょっとやばいのでは、ある意味。ソファー、これくっつけてもあんまりわかんないか、あ、くっつけるやつじゃないのか。よし、2回目、男の子を2回目いきます。いやー、どうなんですかね。
が出ても撮影アイテムに2個 R があるからやっぱ交換、いやーどうなんだろう、目って結構レートが高いから今後も高くなると思うんで、萌え袖だ。男の子の萌え袖ってめちゃくちゃ可愛くない？あ、バッグ可愛い。男の子のバッグ、SR？ おー、メッカ。え、いや、まあでもちょっとにらみつけ言い方、にらみつけた目もいいかも、かっこいいかも。あ、髪の毛ね。あ、髪の毛そういえば出てなかった。女の子も髪の毛出てないね。あ、そうだよね無料回しただけで無料で目が出たから髪の毛出てるわけないじゃんやばいよし、これでラスト、ラストというか特典分は回せたのかな。でもまだ目が、男の子の目が出てないので、とりあえず女の子をちょっと集めて。お、あれ、おお、撮影アイテムの背景です。いやー、これは大きい、これはいい引きをしてますね。いや、ソファー私使うかなどうしようかなー。あー、そっか、服セットアップもあるから。お、あれ、あー、いや、でも難しいと思う。目と背景はちょっと難しいと思う。じゃあとりあえず、でもやっぱり目がまだ出てないからまだちょっと余裕はあるので回します。